21ぐらいの時にラジオ番組があって、それで僕が一番ペーペーだったんですよね、作家で。アーティストのマネージャーの人がすげえ俺のことを面白がってくれたんですよ。次の週にみんなで飲み会をやろうって言った時に、当時ヘンミマリさんっていう女優さんがいて、部屋の写真集を出したんですよ。したら、ムサムくんっつって、来週の飲み会の時に買っといてやって言ったんです。もうその新人といってもやることがめっちゃ多くて、単純に忙しかったんですね。まあいいやと思って買っていかなかったんですよ。したらそのディレクターさんが、てめえなんだとっつって、マジでこの写真集読みたいとお前思ったの、お前が一番下っ端で飲み会に行ったら話すチャンスがないだろうから、お前がこの写真集をプレゼンする機会を与えてくれたんだぞって、だからお前30分喋れるじゃんっていうのを与えてくれたのに、なんでお前はそれを忙しいで無駄にしたんだって怒られたことがあって、で結局その若い人が何かに入った時って何者でもないところから始まるじゃないですか、はい、だから何者でもないところから始まった時に意外とチャンスをもらってるのに、そのチャンスと気づかなかった。それがすごい自分の中での、あ、大人の場ってこういうとこなんだって思ったんですよね。